背景被害者様、僕は衝動に駆られ過ちを犯してしまったことを深く反省しております。その周囲の家族の人生を狂わせてしまいました。この償いきれない罪の十字架を背負い、僕は皆さんが叶えられなかった人生という道を、またここから皆さんの分まで精一杯生を全うし生きていこうと思います。